鍵がか。ああ、来ていただけましたか。準備はできているので、どうぞ。ああ、しかし…大丈夫。僕が隣でライブチャットなら、このサイトがおすすめですよ。そのアイコンを2回クリックしてください。アイコン…これを…こうか。ええ、これでライブチャットサイトにつながりました。女の子の写真をクリックすればチャットが始まりますよ。簡単でしょ。あ、チャットは普通にキーボードで入力してエンターを押すだけで OK ですから。それができれば苦労はしねえんだが。あ、この女の子なんかいいんじゃないですかね。よし、この子だな。ええ、入室できましたね。これでライブチャット開始ですよ。簡単でしょ。こんにちは。初めましてかな。おい、話しかけてきたぞ。大丈夫、普通のことですので。さ、キーボードを打って返答しましょう。ああ、だがこういう時はなんて打てばいいんだ。とりあえず挨拶や褒めから入ってみては。かわいいねとかチュリースとか。わかった。かわいいねと。どうだ。かわいいですか。嬉しい。おお、照れてますよ。好感触だったみたいですね。なるほどな。こうやって会話するのか。ええ。さあ、この調子でガンガンチャットしていきますよ。たのしいぜと。私も楽しいよ。いやー、あなたってチャットのセンスありますね。女の子すっかりご機嫌じゃないですか。はじめはどうなることかと思ったが、慣れたらなかなか楽しいもんだな。うん、そうでしょう。ですが、ライブチャットの本当のお楽しみは、え？他にも何かあるのか。それはですね、お、来ましたよ。楽しませてくれたお礼にサービスしちゃおうかな。脱ぎ始めたぞ。おい、これどうすりゃいいんだ。これは見せてくれてるんです。ライブチャットとはそういうもんなんです。そうなのか。これがライブチャット。そうなんです。さあ、ここからが本当の始まりですよ。これはなかなか。なんと。もっと見せてって打ってみてください。もっと見せて。ワンダフォー。これは、お疲れ様でした。どうでした？ライブチャットは楽しかったでしょ？ああ、なんというか充実した時間だったな。まあ、お前がハマったのもわからねえでもねえな。でしょう。だが、浮気じゃないにせよ、彼女を放っておいてまでやるのは賛成できねえな。
実はその件についてずっと考えてたんですけど、僕一つの結論にたどり着きまして。結論？はい、僕には彼女なんて必要ないと思うんです。え？だって彼女よりもライブチャットの方が魅力的なんですもん。そう思いません？あんなすぐ怒るヒステリー女よりチャットレディの方が100倍優しいし可愛いし、そもそも彼女がいるとチャットする時間が減っちゃいますからね。だったら最初からいない方がいいんですよ。それならチャットし放題ですよ。いや、まあそうかもしれないが。よし、今日から心機一転、これからはライブチャットと共に生きていきます。では僕はチャットしに行くので、これでまたどこかでお会いしましょう。今度会うときはチャットルームかもしれませんね。ではでは。ああ。ライブチャット、恐るべし。